このモモンガの出来損ないみたいな生き物、このコヒユキザルって言うんやけど、滑空性能はガチ。手足と尻尾の間の膜を全部広げて、火からキースッと滑空。距離によっては100メートル以上進むこともある。しかも歩行調整もうまくて、狙った木にかなり正確に着地。見た目は正直緩めやのに、空中移動の能力は本格派。ちなみに名前に猿ってついてるけど、実は猿の仲間ではない。名前と見た目、どっちも若干ミスリード気味。でも性能だけは、しっかり空のガチ勢やで。この子知ってた？コメントで教えて。またね。